JBL のスピーカーのバッテリーを交換します。最近バッテリーの持ちがすごく悪くなってきたので解体して変えます。早速始めていきます。解体します。まず、メッシュのカバーを外していきます。ボルトがどこにも使ってないのでパッキンで外れるはめ込み式と思い、マイナスドライバーで引っ掛けて外していきました。片側は外れました。続いて反対側、同じように3箇所の爪でパチンとはまっています。はい、これで、6箇所の爪が外れたので、メッシュ製の、カバーが取れました。スピーカーが見えてきましたね。分解したメッシュ製のカバーとスピーカー本体です。スピーカー本体の前に2つのスピーカーが見えます。これがメッシュの、カバーです。次はゴムのカバーを外します。左右に、ネジで止まっているだけなので、簡単に外れます。5本のネジが外れました。同じように反対側も5本のネジで止まっているので外していきます。ネジが外れたのでゴムのカバーを、取り外します。無理やり、ゴムなので外れます。でカバーのセンターにまたパッチンで固定されているだけなので、ちょっとした力を入れたら取れました。はい、取れました。ゴム製のカバーです。これがゴム製のカバー。裸になりましたね、スピーカーが。続いてバッテリーを外すために JBL のロゴの入った方のキャップを外します。これもネジで止まっているだけです。小さなネジなので舐める可能性があるので慎重に緩めていきます。ちっちゃなネジ失うと困るのでトレーに受けて入れて作業を進めます。ちっちゃなネジが5本で止まっています。これもバカンとはまっているので、ドライバーで隙間を開けて、外すようにします。マイナスドライバーを挟み込んで徐々に、開けていきます。
はい、これで JBL のロゴの入った側の蓋が取れました。この本体の中にバッテリーが入っています。今から、バッテリーを外す作業に入ります。サービス、それとバッテリーが出てこないように、押さえカバーがついています。ちっちゃなネジ2本で止まっています。はい、カバーも取れました。はい、ここまでは簡単に進みました。中にバッテリーが入っているのが見えると思います。赤い線、白い線、黒い線があります。このバッテリーはかなり劣化して膨れ上がっているので、簡単に抜けないような状態になっています。新品ならスポンと入ってスポンと抜けるような状態になるんですが、劣化して膨れたバッテリーになっているので、抜くことはとても大変です。引っ張っても抜けないので、反対側のカバーを外して、裏から押すことにしました。そのために今カバーを外しています。このカバーもネジ5本で止まっています。はい、ネジが外れました。ドライバーで少しずつ口を開けていき、パカンと取ります。取れました。はい、これで左右の蓋も取れたので、丸裸のスピーカーになってしまいました。裏側から見たらプリント板が見えますね。プリント板がまた少し邪魔をしているので、プリント板を浮かすために、USB ケーブルの取り付け部を外して浮かします。そのための作業を今しています。これもネジ4本で止まっています。このネジを外して、上に引っ張り上げて隙間を作ります。はい、ネジが取れました。裏にプリント板がついているので、なかなか手前の方に出てきませんが、隙間からの作業になります。上に少し引き上げて隙間を作って、その隙間から、バッテリーのお尻をグッと押すようにして取り出すしか方法がありません。そのための作業を今しています。これは作ったんですが、押し出し棒、簡単ですけど作りました。専用の、バッテリーは引っ張っても全く抜けませんでした。押すしかない。押し棒効果がありました。出てきました。取れました。バッテリーの、ナイロンのカバーが残っていましたが、押し棒と一緒に出てきました。はい、これでバッテリーが取れました。これで取り外し作業は完了です。今 Amazon に発注したので、明日バッテリーが入ってきます。
Amazon からバッテリーが入ってきたので組み立てします。パーツはこれだけです。昨日ばらしたものです。これがバッテリーです。昨日ばらしたバッテリーと比較すると厚みが、全然違います。薄いです。バッテリーを、スピーカーのケースの中に収めます。正規のバッテリーは薄いのでスコンと入ります。スコンスコンです。昨日のバッテリーとはえらい違いです。コネクタを差し込みます。これでバッテリー交換は完了です。スイッチを入れてみます。ランプがつきました。成功ですね。無事通電しています。次にバッテリーのキャップをつけます。バッテリーが中で動かないようにバッテリーを保持するための蓋、この蓋を取り付けています。これはネジ2本で締め付けるだけです。次に、JBL のロゴの入ったキャップを取り付けます。このキャップは外した時のネジ5本、これを順番に締め付けていきます。続いて、ゴムのスイッチカバーを取り付けていきます。これは押さえつけるだけなんですが、爪がついていてパッチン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 と止めるだけなんで、簡単に取り付きます。次に最後なんですけども、メッシュの革を取り付けたら完成です。これも3箇所と3箇所、合計6箇所、パッチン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 で留めます。押さえるだけです。はい、これで組み立ては完了しました。スイッチも入りました。スイッチが入った音も拾ってみます。スイッチオン。無事に入りました。早速、スピーカーで聞いてみますよ。ちゃんと入っていますね。はい、これで大成功ということになります。今回の作業は、古いバッテリーを外すときにすごく難儀しました。バッテリーが劣化して、太っているのでケースから抜けない。抜くのにとても難儀しました。でも最終的には取れて成功してよかったです。